はい、皆さんこんばんは、ワドツです。今日は2018年4月の4日、20時47分です。今日最後の枠です。ちょっと喋りすぎて頭が痛いんでね、今日30分だけにしようと思います。皆さん絡んでください。よろしくお願いします。はい、ワドツ2番でした。残念でした 2番だよ。はい、ノンラブいらっしゃい、ワドツ。いやー、大変です。はい、ワドツ。どうも。はい、ワドツ。みんないらっしゃい。いやーね、本当にね、頭が痛いですよ 僕は頭が痛いです。ごめんなさい、和道さんの電話でめちゃめちゃ笑ってしまった。いいんじゃない？みんなはリスナーなんだから。まあ、いつも言ってるけど、人生全部ネタだよ。それで誰かが幸せになったなら本望だけど、ちょっと俺は笑えないよ。まあね、10年か20年経っていつか笑い話にできることを期待しますよ。俺のこのラインピコンピコンでどういう状態か分かるでしょ。辛い、本当に。いますよね。のんちゃんじゃない 今大変なの 大人って大変なの 大人って大変なのよ。いや、マーキル、どう料理するかとかじゃないよ。本当にシャレになんないよ。ピコンピコンです。はい、必死になって便所さんはすごいってプッシュしてた自分がもう本当に株だだ下がりですよ。まあ、何の喧嘩は察してください。全力でね、和道リスナー大人なんでね、察する心持ってるでしょ、みんな。察する心ね。はい、こんばんは、バカ、ありがとう。助かるよ。こんばんは。マチルダさん。マチルダさん。聞かなくてもわかるでしょ。察してください。君たちには僕のストレスは分かりませんよ。なぜアウティというか、なぜセーフだと思うのかだよね。逆に聞きたいよね。なぜ君たちはセーフだと思っているのか。俺は不思議でならないね。
今僕は時が経つのをひたすら待ちますもん。男官塾始まってね、3回目だからね、不祥事はもう。もうね、完全にね、横浜の親父さんね、要はね、リスクを考えてなかった俺の責任ですよ。リスクを考えてなかった僕の責任ですね。いや、飼い猫とかね、飼い犬とかないよ。配信者を下に見てるとかもないよ。現場に立ってるからよくわかる。俺はリスナーさんの意見っていうのは特に反論は一つもない。で、免除さんの配信の内容についてもないですよ。まあ俺のね、なんていうのかな、リスクをこう管理できなかったというか、今回は映像として残すってどういうこと？いや、だからね、まあ見えてない部分があるんだよ。それはね、だんだん分かってきた。要はね、ダンカンさん、北郷さんと配信者の2つだっていうところなんだよね。要は、その運営さんとか事務所とかいろんな兼ね合いがあるんだよ。はい、ワードツー。だからね、なんていうのかな、まあまあ俺のミスだよ。KP。 完全に俺のミス。胃薬代 ありがとう。ガスター手にしますね。 KP。 今までの男官塾の無茶ぶりは映像に残さんかったやろうけど、今回は企画としてみんな映像に残すから証拠が残っちゃうってこと。どういうことだろう。ごめん、どういうことだろう。それは把握してるつもりなんだけどな。何が言いたいのか、ちょっとごめん、わかんねえわ。責任逃れ？和道塾ではないよ、全然。テレビ時代はもみ消されて表には出てないという話じゃないかな。なるほどね。いや、どうせお前らできないだろうっていう部分じゃないかな。そういうのはないよ。ダンカンさんはすげえワクワクしてたし、まあ、なんだろうな。すごく配信者のことを知りたいとか一緒に飲みたいっていう。だから、まあ、難しいね。お疲れ様です。ありがとうございます。でもね、俺ね、ヤクザに凸してたら、
なんか困った時にやっぱりダンカンさんの名前ね、出たりしたらね、あれだから運営さんの判断としてはありがとうございます。花火2つありがとうございます。配信会に無理にコンプライアンス持ち込むのは無理だわ。なるほど。待ってね、俺がね、ちょっと言葉を選ばせてくださいね。なんて言えばいいんだろうな。これね、誰が悪いとかいう問題じゃなくてね、構造の問題なのかなっていう。そのテレビがって言ってるけど、今回ほらネットでやってるわけじゃん。だけどね、その複数人で、要は3、40人で何かをやるっていうことと、一人で個人の責任でやるっていうことの違いなのかなっていうふうには感じたかな。いや、それは分かってなお。それは分かってなお。そう、何回もミーティングに上がってるんだよ。いや、コンプライアンス関係ある、あるあるある、全然あるよ。番組作る側としてはやっぱりその責任があるわけだから、あるよ。だから、コンプラ配慮違反？コンプラ配慮違反なので言ったら押し通すべきだった。いやいやいや、あのね、難しいよ。だから、難しいよ。待ってね、勝手な思い込みやめて、山田さん。勝手な思い込みやめて。いや、だからね、いろんなものが進んでますよ。もちろん、一生懸命やってますよ。進んでるのも全部壊れていくんだよ。だからね、俺は今回の免除さんは別にコンプライアンス、免除さんの配信については無関係だと思うよ。ただ我々はコンプライアンス関係あるでしょ。っていう話をしてたんだよ。別に免除さんの行動にコンプライアンスがどうっていうことはないよ。なんかね、やっぱりね、なんか構成としてね、やっぱりテレビタレントにとかテレビそのものに一矢報いるみたいなのは強く感じるかな。なんかそういう構造になっちゃったなっていうのが残念だね。ネット配信にコンプラ持ち込むのよ。それじゃあテレビ制作と変わんねえじゃん。まあまあ、でも普通に企業案件だったらコンプラ気にすると思うけどな。そうそうそう、俺が気をつけておくべきだったんだなーって反省してるね。いや、はっきり言って想定を上回ったんだよね。そう、便所さんは綺麗にまとめますよ、大丈夫ですよってずーっと言い続けちゃってたから、いや、俺のミスなんだよね、これ。便所さんは絶対クリーンに最後笑い落とすんで絶対大丈夫ですって。だから、ワン太郎が出てきた時とか腹抱えて笑ってたんだよ、俺も。はい、こんばんは。芸人だけでやればいいっていうね。いや、まあまあ、まあまあ、その通りだよ。ダンカンさんがっていうことじゃないね。クリーンってそっちの都合だけのクリーンを押し付けられても、そっちの都合だけのクリーンってなんだろう。
やっぱりね、だから配信者を使うっていうのが使いたがらないっていうのがよく分かってきたよ。だんだん。だんだん分かってきた。だんだん分かってきたよ。あ、だから免除さんのことが面白かったっていうのは別にリスナーさんの意見として、俺はそこは反論全然ないよ。うん、反論全然ない。全くないですよ。事務所通せるっていうよりもね、やっぱりその、まあその俺ドルさんの件とかともつながってると思ってて、やっぱりそのなんだろう、噛みついたもん勝ちというか、そういう部分はまあまあ配信者ならそういう風にやるのが大手になるなっていうのも感じたし、リスナーもそれが面白いと思うよなっていうのも感じたし、うん、まあまあいろいろ俺が頭回ってなかったなと思ってすげえ反省してるね。うん、悪いことをしてなかったかどうかっていうか、じゃあ迷惑がかかった人がいるかどうかで考えてほしいかな。まあ考えなくていいや、それは関係ないもんね、肉肉にはね。うん、まあ、だから別に底辺にクリーン求めてもねっていうよりも、俺は底辺じゃなくしたいっていう思いがあったからさ、うん、本当にその配信者の面白いところがね、いろいろ伝わってなんかこうきっかけになればいいなっていう思いは本当だからね。そう、ビビさんそれを感じた。うん、ドレさんの件と便所さんの件は根本的につながってると思うんだよね。うん、面白いものをみんなで作るじゃなくて、ダンカンさんを敵にするっていう謎の効率が生まれてるから、あのなんつうの、あの構図が生まれてるから。うん、そこはちょっと残念だな。別にその媚びを売る必要もないと思うし、ランカンさんサイドに対してっていう、まあまあまあみんながその笑うのは分からなくはないよ。やってやったぜっていう、そういたずら心っつうかさ、すげえ便所さんすげえっていうのも分かるよ。ただまあ俺は笑えないかな。いいんじゃない、来ない人は来ないで。うん、でもね、なんかね、このドレさんのダンカンさんに対する口調と便所さんの今回の行動と石川紀之と野田総理の全部同じ構造なの分かる？全く全部同じ構造なの、一緒でしょ。だからまあまあリスナーさんがそういう分には俺は別にそうなんだっていう風な感じよ。ダンカンの出した指令については何にもないの？うん、どういうこと？いや怒ってないよ。たけしもダンカン潰したいってどういうことだろう。あの石川紀之さんが過去にそのたけしさんとのコラボニコニコの話と野田総理がキャンセルになった話とすごく構造が似てるなっていう話。
ていうふうに俺は企画ぶつけてきた。どういうこと？企画ぶつけてきたって誰が誰に？たけしさんがダンガン潰したいっていうのはちょっとわかんない。漫画編集部が同人スカウトするときいろいろ問題起きるのと似てる。それぞれ似てるようで文化や求められてるものが違うし、自由にやりたいから商業魂は売らない。まあ似てるだろうね多分ね。わかるよわかるよモノさん、いやだからたけしさんサイドっていうか、その大人の事情であの NG が出たわけじゃん。だからそれがよく分かったっていうか、その判断正しかったんじゃないかなって思うね。和道が配信者サイドの反対の立場のコメントするのは、お前は配信今すぐ切ろよボケが。俺の立場からはポジションは変えないよ。うん、変えることはできないね。なんだろうな。難しいよな。免除さんの放送は成功したんじゃないの、大和さん。そこは否定しないよ。さっきも言ったけどさ、みんなが楽しんだとか、みんながいろんな意見持ってるっていうのは、そこには俺口出しは一切しない。うん、俺も配信者だからわかるよ。だけどなんだろうな、だから、うん、なんだろう、弾丸塾がどうこうじゃなくて、便所さんが成功したって感じじゃないの。だって言ったら悪いけど、便所の方が集客があるって見込んでのことなんじゃない、知らないけど。あ、もちろんもちろん、集客を見込んでるよ、もちろん。そこはプッシュしてる。うん、そこは否定してない、最初から。ナミさん、横山みどりさんとか野田ゾウリさんとかネルさんとか便所さんすごく力持ってますよっていう。で、まあ、お互いそこはウィンウィンだと思ってるのよ。ネームバリューがある芸能人と、その、ネットで数字を持ってる人たちのコラボっていうのは試みがなかったわけじゃん。だから、それは伝えてあるよ。で、把握はしてる。ああ、彼らってすごい人集められるのねっていうのは、わかってるよ。はい、まずつ。そうね、なんか、いい感じになればいいなとは思ってたけど。ああ、まあ、きついのはしょうがないよ。うん。もうしょうがないよ、うん、っていうか、だから俺がそのもっと頭使って配信のこと分かってるはずだから、先にそのルールとかさ、マナーとか、そう縛るべきだったなっていうのは思ってるよ、うん。弾丸塾を目指してるところってさ、例えば俺、配信者、弾丸さん、北郷さん、運営さん、全員違うの目的が。そう、だからどこの目線で語ればいいのかっていうのは気になる。だからね、そこなんだよ、構造的にさ、構造的な問題よ、これは。リスナーさんは弾丸さんと便所さんっていう2人が見えてるわけだ。だけど俺の目線から少なくとも自分も含めて40人以上関わってんのよ、そこよ。縛ろうとかは思ってないけど、だから俺は便所さん、配信者の個人の動きっていうのには口出してないわけじゃん。ただそのなんていうのかな、なんていうの、そこは口出してないよ。正直ワン太郎が出てるところまでは爆笑してたから、さすが便所さんと思ってたから。うん、ダンカンさんが何を目指してるのか、ダンカンさん
でしょ。ダンカンさんとたけしさんっていわゆるライバル関係になっちゃってる感じじゃない？よくわかんないけど、全然なってないわ なってないっす なってないなってない あ、いえいえいえ、弁当さんいいっすよ。ごめんなーっていうか、もう自分が先にコミュニケーション取っておくべきだったなーって思ってますね。俺は何をしたかったのって。まあ、やっぱり芸能人、正直だよ。正直だよ。正直だよ。もう本音と建前ってあるじゃん。本音ね。配信者って面白いじゃん。俺が一番それを感じてるわけよ。まあ、俺はプレイヤーとして二流よ。中堅どころでしょ？大手さん面白いよ。便所さん、これ実はあれなんですよ。しゃべリンピックとかしゃべり場って言って、あれあったじゃないですか。ロフトプラスワン、あれのリベンジのなんですよ、僕の中では。配信者がトークとかお笑いでバトルをするっていう、だからあのスキームのリベンジをしたくて。まあまあ、だからうまくいかねえやな。いや、わかるよ、わかるよ。テレビはない、底辺だから面白いっていうのもわかる。俺も配信。そうなんですよ。で、たまたまそのダンカンさんっていうビッグネームがあって、ハマったから、かなり採用してもらった部分があって。だからね、誰が悪いとかいう問題じゃなくて、難しいよ、やっぱり。いや、でもね、結局ね、俺ね、まあまあ、反対意見もわかると思うの。ネットの場所を荒らすなっていうのも。でもね、俺ね、芸能界とかテレビ制作側がネットに降りてくるっていうのは避けられない流れだと思ってんの、正直言うと。ネットフリックスであったりとか、アベマ TV とかの盛り上がりを見てた時。で、もう業界の中で配信者が稼いでるって。はっきり言うよ。下手な芸能人より配信者の方が稼いじゃってるの、今。わかる？で、もうこれは降りてくるんだよ、絶対。芸能人が。これは俺避けられない流れだと思うの。でもね、そこに風穴を開けたいっていうか、融和する形っていう風なのはあると思ったの。俺、ほら、テレビっ子の世代だからさ、まあ、確かに今テレビクソ面白くない。同意見、全く同意見。ただそれは年寄り向けに作ってるからなんだよ。電波少年、水曜どうでしょう、トゥナイト、いっぱいあるよ。ガサ入れ。みんな出てくるでしょ、面白い番組って。あったんだよ。要は、その人たちの、やっぱその、だし、制作側もネット好きなの、実は。だから、なんかうまく、こう、まとまるんじゃないかっていうのを、どっかであるのよ。で、そこで、配信者との、やっぱり、その、腹の据わり方っていうのは、やっぱ、昔の芸人さんだと思うのよ。昔の芸人さん。要は、テレビの法律の規制がかかる前の。それこそまさにたけし軍団の笑いって、テレビの規制を作っていった人だから。でも、その規制から面白いことできなくなった人たちでしょ。なんかね、なんか、こう、うまく噛み合ったら、お互いのいいところが。俺はね、あと、配信会員もそうなんだけど、ごめんね、気分悪くしたら。俺、配信大好きだよ。みんなのこと大好きだよ。でもね、異物は排除しろっていう動きは多分無理があると思うし、何て言うのかな、ネット配信者がこれだけ力をつけたことだと思うんだよね。昔だったら企画通らなかったと思うんだよ。いや、マネージメント能力なかったね。いや、だからね、テレビではカットがあるから通用するんだけどね、やっぱ難しいよ。名前が違ったら全部うまくいった？ああ、なるほど。例えば。もちろんネットにテレビのルールっていうわけじゃない。これね、だからね、テレビっていうよりもね、複数人で番組を作るかどうかっていうところだと思った、俺は。
要は、テレビだからっていうテレビのコンプライアンスとかじゃないんだよ。正直言うとね、テレビのコンプライアンスってあれのことなのね。スポンサーさんに対するってことなのよ。それはさ、東京電力の件で干された芸人さんとかを見たらわかるでしょ。要はね、関係各所に迷惑かけない、スポンサーさんに迷惑かけないってこと。だから、スポンサーさんのない番組ってやりたい放題やったりしてるでしょ。だから、東京 MX とか好き放題やったり、テレ東とかも好き放題やってるってそこなんだよ。そうなんだよね。だから、難しいよ、やっぱり。ノリがつまんねえと思って、そりゃそうでしょ。だってネット民なんだから。特に便所さんのリスナーとかじゃないの。わかるわかる、うちはノリの面白さなのもわかるけど、わかるよ。俺配信者だよ。でもね、3回連続なんだよ。生放送でチンコ出し、運営さんに7時間無理な真夜中の残業ドレさんは噛みつきで、今回のことでしょう。胃が痛い。配信者を使うっていうのは無理じゃねえ。そうなると YouTuber になってっちゃって、またあいつらかっていうのが悔しいよね、俺は。うん、俺はね、また YouTuber ばっかりテレビ見てヒーローになって、配信者ばっかり悪者かよっていうね。いや、みんなの気持ちわかるよ。胃が痛い。いや、要はね、ブレーキっていうかアクセルが強いなって思ったね。アクセル踏みっぱなし。でもね、まさかね、身内に突っ込んでくるとは思わなかったよね。俺は味方だと思ってたから。アクセルは武器なんだけど、まさか身内に突っ込んでくるとは思わないじゃん。完全に引かれたね。悪者だっていいじゃんってなるんだったら、サブカルで終わるだろうな、配信がな。何の問題もないって思ってる想像力が羨ましいよ。それが甘いんだって、キングジョイントさん。要はこれだけ立て続けて意見聞きたいっていうのがずるいんだって。そう思いません？誰かのちっちゃいプライドまでスタッフが守る必要ないんじゃないかしら。優しす。いや、プライド守るとかじゃないよ。いや、みんなの言う通りで、俺が配信者を使ってくださいってお願いしたんだもん。で、俺がこの人たち面白いですって言ったんだもん。で、配信者のことを任せるって言われてんだもん。アドバイス欲しいって。そこで配信者こういうことやるんで、こういう風な規制はかけておいてくださいっていうのはできなかったんだもん。ミスでしょ、完全な。なんなら俺、便所さんのことプッシュしてたからね。プッシュっていうか、この人は絶対大丈夫ですって。いや、いや、どこ突だったらとかじゃないんだよ。何をやるかじゃなくて、誰がやるかだと思ってるから。もう便所さんね、別に、あそこのネタじゃなくても笑い取れてたと思ってた。正直。楽しかったもん、途中まで。俺の責任だよ。
だから俺がクビになったらクビになったで責任取るよ。打ち合わせはしてないね、俺は。俺から見てダンカンさんは面白かったの、勉強になったよ。正直言うと。編集加えて見てみたんだけど、初対面であそこまでいじれるって結構難しいと思うよ。みんなは見慣れてるじゃん、配信者のこと。要は自分たちはファンなわけじゃん、前提。フラットに見て、じゃあ、配信者が全くのど素人20人に対して2時間ノンストップであのペラリできるかっつったら、俺、配信者でできる人ほとんどいないと思うよ。石川紀之、TJ、香川とかじゃないの。この3人ぐらいじゃないの。冷静にパッと見た人をいじって、まあ、あそこまでこなすっていうのは難しいと思うよ。俺はすごいと思ったけど、現場にいて。だから面白かったっていうよりもプロだなっていうふうに感じたね。例えばそのドルさんが噛みついた時も、冷静に面白くなるようにずっと対処しようとしてたよ。そうなんだよ。まあ、ダンガンさんはそのフリートーク苦手な方でもあるんだよ。まあまあ、それがね、プロたるゆえんだよね。いや、責任はあると思ってる。まあ、だから、もうずっと昼から関係各所謝りっぱなしですよ。ありがとうございます。花火ありがとうございます。誰が面白くなるようにじゃなくてね、やっぱりね、そのダンカンさん自身もそうだし、運営もそうだし、北郷さんもそうなんだけど、面白くなるといいねっていうことをずっと言ってるのよ。金がとか誰の責任がじゃなくて、どうやったらみんな笑ってくれるかなっていうことだけを考えてやってるから。まあそうだね。テレビっぽい感じでやるなら芸人使えって話になるよね。わかる。俺が謝らなきゃいけないのは俺が押したからだよ。俺が配信者を押したから。肉肉。配信者面白いですって。使ってくださいって言ったのが俺だから。まあだから、毎日ね、その通りだと思うよ。頭いいなと思ったもん。だから、弁護士さんが面白いか面白くないかって言った時に、俺面白いと思うよ。ただ立場的に笑えないよっていうだけ。いや、俺に責任あるでしょ。なんで謝る？謝る元は何？便所の行動？いや、だから配慮ができなくてすいません。ご迷惑かけてすいませんってことじゃないの？わかんないけど。俺は自分に責任あると思ってるから。押されたとしても使う使わないか選べたわけでしょ？それはもちろん。俺が演者だったらどうしてたか。どうだろうな。だから、チンカスさん、正解なんだよ、チンカスさんが言ってること。配信ではありなんだよ。配信では。だからそこは別に俺は突っ込んでないよ。いやー、延長しちゃった。ごめんごめん。TKG バリ。
俺が運営じゃなかったら大爆笑してたよ。いやそういうことや、みんなの気持ちわかるよって、大爆笑してたよ。わかるよ。でもね、いろんなものが見えるんだわ。敵対視もしてないし、見下してもいないよ。でかい収穫になったなら誰がどうこう言ってもね、もっとこういうのやってほしい。あ、ありがとうね、頑張るね。まあ香川さん飯うまだろうな。香川さんは今飯うまだろうな。あとゴロリあたりが飯うまだろうな。ゴロリと香川がもう酒今日は進んでるだろうな。関わってる人が多いから配慮しろっていうか、なんだろう、働いてる配信者の社長の自宅に行くとか嫌じゃない？リスナーが。配信者がサラリーマンもやってたり、職場があって、で、リスナーが、そこの会長とか社長の愛人の自宅に行って、配信者怒らないっていうような感じかな。どうだろう。いや、愛人がアウトとかどうかっていうよりも、ねえ、なんかそこ、その例えが近いんじゃないかなって思うんだよね。それで、まあ、配信者は怒るんじゃないかな、みたいな。あー、ヤクザの事務所危なかったろうね。絶対行ってたと思う。俺は行くと思ったから止める流れにしたんだもん。絶対行くと思ったもん。いや別に台本なしでいいと思うよ。だから配慮をしたのよ。要はどこに行ってくださいとか、どうしないでくださいっていうのをなるべくないようにっていうことを、要は便所さん信じてくださいって言って、要はこういう指令の内容変更しますよ。要はその配信に口出されるのが一番嫌だっていうことを運営さんに伝えたの。だからまあなんつうんだろう、苦肉の策というか、そういう部分はあったよね。否定はしてないじゃんだから。肉肉。聞いてよちゃんと。こんばんは。配信会を盛り上げようとした和道さん、協力してくれた弾丸塾の関係者、ルール内で面白くした便所さん、この経験、そうなったら最高だね。なんかだから、なんだろう、お互いがお互いに、なんつうのかな、なんつう、いいとこを取ってくっていうかさ、弾丸さんとか北郷さんもネットの中で知名度が上がったらやっぱメリットなわけじゃん。で、配信者は配信者で、あ、番組ってこうやって作るんだっていう側面とかさ、あ、プロってこうやってやるんだっていう側面がお互いに勉強になったらいいなぁとは思ってるね。ありがとうございます、アイテム。そうね。あ、ここってダメなんだとか、ここって OK なんだとかね。
配信者はもうすでにパクられまくってるから、しょうもないことでパクられまくってるからね。こっちの都合に合わせろとは思ってないよ。でもさ、そのみんなも分かってて言ってるでしょ。ベクトルが違うっていうか、まあ方法論が違うよね。やっぱ配信者のアクセルは強力だなと思ったよね。ほんとブレーキかけねえなっていう良さでもあるし、なんかあると思うんだよね、俺どっかにここだっていうところを今でも模索してるけど、なんだかんだもう最後の最後よ、番組おじゃんになったとしても最後の最後で、なんだかんだ最後楽しかったとか、なんかリスナーがこう良かったっていうのをどっかで模索してるよ。やっぱり噛み合うわけないって鼻から思ったらもうないよ。俺はそこがどっかであるって信じてるから、俺は信じてる。じゃないと食われると思う。格の部分ってどこだろうね。それはあるね、ミルクさんあるね。もちろんもちろん俺の考えだからさ。いつか笑い話にできる日が来るの。探偵ナイトスクープみたいな感じじゃないかな。ある北郷さんがこんな番組やりたいなっていうのは、お笑いバージョンの、ファイトクラブみたいな。あ、なんだっけ、ガチンコファイトクラブってあったじゃん。あんなのがやりたいっていうのがある北郷さんのアイディアだね。ノリ的に。わからん、終わるのかどうか。そうそう、ガチンコファイトクラブのお笑いバージョンみたいなのが、ある北郷さんからこういうの絶対ウケると思うんすよっていう、お笑いでないんですよっていう。リスナーの意見に耳を傾けて、みんなが言ってることはわかるよ。わかるわかる。猫パンツさん。俺も配信者だからわかるよ。だから、便所さんの配信の内容に、なんだろう、配信者として便所さんに何か言うこともないし、リスナーさんのご意見っていうのは聞くよ。だから、ピンの配信とかだったら笑えてたかもしんないよねっていう話よ。ピンの配信だったら俺も大爆笑できてたっていうか。こんばんは。騙された感でもないよ。そうそうそう、誰かに迷惑をかける笑いっていうのは、あるよね。いや、俺はね、テレビに噛みついてやろうっていう構造だと思う。テレビタレントに噛みつく機会が来たっていう構造なんだなっていうのがだんだん見えてきた。見えなかったね、中優さん。見えなかった。だから俺がその便所さんを信頼しきっちゃってた部分が甘かったんだと思う。要は最悪の手みたいなものを計算できてなかったんだよね。
いやだからそのやっぱり融和は難しいのかなっていう、なんかね結局ねネット民とっていう、要はねネットサイドだけなのよ。要はその制作サイドは寄り添おうっていうふうにはしてると思うんだけど、なんか敵対構造にどうしても見えちゃうんだよね、配信者の発言とリスナーさんの発言が。敵だっていう。だからそこをどうやって解くのかだと思ってるかな、今後の鍵は。多分これはそのどのタレントでもそうなってたのかなっていう。オフィス来たのに行ったら面白いなんて言ってないよ俺。行った？言ってないよ俺。便所さんがオフィス来たのに行ったら面白いって？俺が？オフィス来たのに行ったら面白い？面白くないでしょ。企画決まった時に言ってた俺。フィスキスないの。ドレさんの構造と似てるなというのは感じるかな。試練に参加してるよ。そうね。でもさ、なんだろう、お互いを尊重し合うって言うけど、俺北郷さんとダンカンさんが尊重してないようには見えないんだけどね。わかんない、俺がスタッフ側で入ってるからそう見えちゃうのかもしんないけど、そばにいてすごく寄り添おうとしてるんだけど、配信者が突っぱねてる感じがするけどな。そうね、もっと打ち合わせが必要だったなーっていうのも感じるね、ケイ君の言う通り。かりん和道さんだったらどうなんだろうな、もうだからどうなんだろうな。いや、面白いことできなかったと思うよ、正直言うと。面白いことできなかったと思うよ。まあまあ、和道っぽいな、みたいな。滑ってんな、みたいな感じじゃないかな。まあ、わかるわかる。その、テレビに対する敵視っていうのは。いや、だから、ピースケさんわかるよ。打ち合わせ必要なら芸能人使えよっていうのは分かるよ。分かる分かる。だからこのままだとまあ難しいよなっていうのは感じてる。分かるよ。あれぐらいできたかどうかは別として、
やっぱ一発爪痕残そうって思うの、配信者だったらわかるよ、気持ちは。いや、だからテレビってうまく、最初はなかったんだよ、構成作家とか。だんだんできてきたわけじゃん、仕組みが。だからね、悪く捉えないでほしいんだけど、ルールの中で面白いことをやろうっていうのと、何もない中で面白いことやろうっていうのの違いだと思うの。これはどっちがいい悪いとかいう話ではなくて、構造上。まあだから10年ぐらい経って、全部話せる時が来たらいいなって思ってますよ、笑い話。10年ぐらい経ってね、もしくは番組が全部頓挫して しばらく経ってっていう。多分ね、これはね、状況が分かってる人じゃないと、言われて初めて、ああって分かると思うよ。っていうかね、もっと言うならね、便所さん頭いいから分かってるんだよ。それ本当に言ってんの、ホアニーさん。ああ、キックボクサー、ジョンさん、ありがとうございます。あ、それはあるかもしれないね、確かに。パチンコファイトクラブの時にネットが普及してたらっていう、それはあるね、確かに。言われてみたら。いや、便所さん頭いいよ。いや、もう謝り倒してどうにかしますよ。それで首で済むなら首で。謝り倒してどうにかなる部分だったら謝り倒すよ、本当に。肉肉ね、それはね、ドレさんと便所さんの配信者としての気持ちね。俺配信でやってるから関係ねえよっていう強さの。俺にはリスナーがいるからっていう強さの。でしょ？配信者としての強みなんだよ。リスナーとの絆の強みの。俺それわかる。俺はそれわかる。でも、やっぱり、企業案件とか、テレビの仕事みたいなのとか、制作がちゃんとつく仕事みたいなのは、どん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 離れていく気がするよ。二つのせめぎ合いの転換期みたいな、時代の流れの転換期が来てるのかなっていう感じがするな。いや、俺には責任があるから。俺ね、媚びてるとかじゃないのよ。
こびてるのかな？こびてんだろうな。でもね、なんだろう。なんだろうな。頭回んねえな。いやー、重いよ。これで、なんだろう。勝手にやったことだろうとか。言えないよね。言い放つ側は何でも許されちゃう。どういうこと？ダンカンさんのこと？いや、だって、いや、俺の配信者だもん。ルールって言い方が伝わりづらいのかな。そうだよ。だからさ、やっぱりさっきも言ったけど、弾丸と便所ってなってるじゃん。弾丸便所じゃん。違うの。40人ぐらいいると思って。まあ、それはしょうがないでしょう。弾丸さんのお題。40人ぐらいいるの。ダンカンさんが全部一人で決めて全部動かしてるように聞こえる。ダンカンさんが全部決めて、全部考えて、全部やってるように聞こえるんだよ。イルカさん変えてやりますよ。頑張りますよ。実際に責任を負っている者への冒涜？責任でちゃんと分け合ってねって。だからまあね、どうなんだろうね。いや、だから生放送と番組の違いだよな。だからあえて編集した V と DM をあえて送り直したわけじゃん。生放送が良くなかったと思ってるかな、俺は。だから、まあ、リスナーさんがレスポンスがあったりとかいうのは分かるよ。便所さんに対するすげえっていう気持ちは、そこは全然分かるよ。だから、なんだろう。今いるところから見たら笑えないってだけで、すげえ分かるよ。だから、そこに対する反論みたいなものは全くないよ。編集してる、もうすでに。編集バージョン上がってるよ。
テレビ民はやっぱりネット民を受け入れ、逆ビリー、俺の感想全く逆。なんかアレルギー反応を起こしてるような感覚に見える。アレルギー反応が過剰に出てるような気がする。分かってます、はい、便所さんのことに関してはまあ完全に 100% 以上に信頼、過剰に信頼しちゃってたね。俺がね、何が悲しいかなっつって、ね、いい一個本音言っていい、本音をじゃあ一個言っていい、本音言っていい本音言っていいっすか、本音、本音を言っていいっすか、一個だけ愚痴らせて、一個だけ愚痴らせてくれないっすか、本音、怒らない、何も書かない、もう本当受け止めてくれる？一個だけ愚痴らせて、本音ね。なんで俺叩かれてんの？なんでいつもこの役割なの？なんで俺が叩かれてんの？なんでいつもこの役回りなのか、うん、嫌われてるから受け止める約束だろ。バカありがとう。はっつって、うん、美味しくねえわ。うまくいったら褒められた。ああ、まあそうだな。中間管理職だから。うん。最高責任者は誰なんですか？制作じゃん？自分に有利なポジションつけたかな、うん、ごめんよっつって優しいかよ。
それが和道っつって佐野か和道か。え、何そんなに位上がってきたの最近昔佐野か結賀だったじゃん佐野が全部悪いっつって、うん、紹介したわけじゃないよ。エントリーの中で、あのこの人面白いですよとは言った、人気ありますよっていうのは言ったよ。まあ、閲覧は増えたけどね、ありがたいですよね。胃が痛いけど。やめて、和道が全部悪いって。ダンカンさんと北郷さんのコメントまだ聞いてないのですが。よくお前そんなこと言えるな。欲張りかよ。ドレさんの動画編集入ったやつみんな見た？ちなみになんだけど、ドレさんの動画見た？キャプル、あの、あ、ありがとうございます、花火ありがとうございます。ドレさんがどういう結果になったのか見る？見る？見た？みんな見てないでしょ。見てみる、見てみようか。じゃあこうなるから。サンドの飯より格闘技ですね。好きそうだもんね。ちょっと噛んじゃいましたけど。あ、いいです。もう一回。俺の深夜食堂、もうすぐ55歳です。はい。55歳。格闘技。普通に格闘技。毎日ガチで。毎日鍛えてます。55歳で。めちゃめちゃいい感じします。こうなるから。だからドレさんにやってもらいたいのは、はい、あのダムがね、いろいろと日本にあるでしょ。ダム、うん、ダムの。わかった。わかった。55歳で。食べたいかな。こうなるから。だからドレさんにやってもらいたいのは、はい、あのダムがね、いろいろと日本にあるでしょ。ダムの底に沈んで、うん、ちゃんとそのまま家が残ってる家があるんですよ。うん、うん、そこにドレの深夜食堂っていう表札を、うん、あ置いてきてます。近くにあるね、なんかあるよね、海で埋まっちゃった村か。やってもいいけど。いいんだ。例えば、やってくれるんだ。例えば、やってくれたらダンカンさんが次のね、はい、アウトレイジに出してくれるとか、そういうキャラでやってるんで。まあそのアウトレイジこうなんだけど、次回のさ、北の映画じゃダメなの。アウトレイジ。それでもいいですよ。全然いいです。何でもいいよ。何でもよくはないけど。アウトレイジやっぱ。アウトレイジはだって。アウトレイジ俺ら決められねえ。大好きなんだ。うん。アウトレイジ大好きなんでしょ。でも見てないっす。それを見たらダメじゃん。俺たちと一緒じゃん。一緒だよ。はい。こうなるから。いい人っぽい感じになるから。よろしく。好感度は下げないから。我々が。わかった？大人なめんなよ。大人なめんなよ。わかった。すごいでしょ。編集って怖いでしょ。トラブルなんてなかったんだよ。大人って怖いだろう。バッサリだよ。便所太郎さんのも上がってる。もう弾丸族にどんどん動画上がってる。はにかんでるただのおじさん。
あのやり取りを2分17秒にするのすごいね爪痕なんか残させねえよ、うんうん、まあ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 いい勉強になりましたよ本当に。はあ、きついな。 あまあさっき上げたやつだからね、うん、マックス6000再生くらいじゃん。ありがとうございます。ファイト、戦う君の歌を戦わない奴らが笑うだろう。ファイト。冷たい水の中を震えながら登っていけって大好きな曲ですよ。アカペラで全部歌えますよ。いろいろ言われながらいろいろある中こうやって動いてくれる長いビジョンで良い方向に行くことを願います。ありがとうございます。頑張ります。特命さん、便所さんが悪いことしたとは思ってない、うん、ただダメなことをしたと思ってる。ある北郷さんのピンのネタも弾丸塾のページに上がってて面白いよ、すごく。北郷さんのネタ見たことないからだよ。喋り下手だとか言う人いるけど、ピンのネタ見たら笑うよ。俺結構好きなネタ2本ぐらいあるよ。あの、3分とか5分とかのネタバンバン上がってるから。面白いよ、北郷さんのネタ。うん。まあ見る気ないのであれば、はい、見なくて結構です。まだ始まってないよって、もう早く始まって、うん、まあまあプロはプロたる理由があるよね、うんお、ガンビーの小林とかすごいね。意外と2だな。なかなか出てこないよね。便所さんが面白い企画したのになんで和道さんが謝るの。おー、なるほど。便所さんが面白いことをやったのに、なんで和道さんが謝るの？って感じかな。どうして？和道さんも悪くない。便所さんとっても面白かったのに。って、そういうこと？竹内軍団マニアなんだ、うん、配信者の代表なんて思ってねえよ、うん、和道は仕事としてお金もらいすぎたかな。すぎたか。いやいや、そんなの全然食えてないですよ僕、うん、まあ、いろいろあんだよ、うん、いろいろあんだよ。制作スタッフなんて金少ないに決まってるだろう。ほう。ほんといろいろあるよねーつって。ほんといろいろあるよね。ほんといろいろあるよね。さっきのどれのくだりで胃が痛くなるの分かった。察してくれたんだ。ありがとう。
察するってすごい素敵だよね。本当ね、俺ねサラリーマンみたいなことやりたくねえと思ってさ、俺この世界入ったつもりなんだけど、まさかねこんなに胃が痛くなるとは思わなかったよ。初めてだよこんなの。こんなの初めてだよ。俺今日ね、ある北郷でエゴサーチ500回はしたからね、昼から。うん、北郷さんのツイッター更新を500回ぐらいずっとF5 してたからね。まあそりゃそうだ、うん、アバーワさんの言う通りね、うん、俺構成作家ではないよ、うん、俺構成作家ではない、うん、だから台本書いてない、うん、構成作家だったら構成作家でつくから、俺構成ではない、うん、構成は結構あれだよ、上の方だよ、そうそう、アドバイザースタッフ、まあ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 経験だよね、いい勉強になるよね、うん、弾丸塾がうまくいったらギャラが出るのか、ギャラはもうご想像にお任せします。あ、そらそうあの経験が欲しいっていうのは、めちゃめちゃあのありますよ本当に、そりゃそうだよね、やっぱ貴重な経験だから財産だよねこれは。配信者を使おうってもらおうって発想が良くなかった。俺はでもパイナッポーさん本音をありがとうございます、大花火ありがとうございます。本音ね、本音、これも本音ね、本音の一つなんだけど、冷静に考えて、じゃあ配信者、有名配信者の名前いるじゃない、有名ですよ、分かってますよ、街中100人、渋谷でも池袋の新宿でもどこでもいい、ダンカンさんとまあその有名配信者誰か一人のパネル出して、どっちが面白いですか、どっちが有名ですか、世間の評価は 100% 俺ダンカンさんだと思うよ、うん、でそのと思うけどな俺は、どうだろう、あ、そこじゃないね、プーさん。小島グランプリやったの今日、うん、媚びてんのかな。その企画を俺がやんの、それ面白いかもね。どうする、どれの深夜食堂100票入っちゃったら。ドレッシング、あ、スポン皇帝大好きとか言ってさ、マジかと思って、めちゃめちゃ有名じゃんってなったら、俺はその人はもう土下座ですよね。お花火ありがとうございます。うん、あ、対等にっていうのがなんか無理があるかなっていうふうには感じるけど、世間の常識に合わせるこびる、そんなこと言ってたらいつまでもなんかこう内輪乗りっていうか、俺さ正直さ、配信者のリスナーの数が全然増えてない問題ってあると思うの。配信者の数は増えていくども、リスナーさんって限られたパイの中で、パイの
その中で有名になるかゲームになっちゃってるような気がして、うん、うん、いつも通りでいいですかな、あの芝居が好きだけど、うん、そうそうそう。で YouTuber はさ、もうバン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 上に行くじゃん。なんか悔しいんだよな、そこが。なんかあいつらばっかり億万長者になったりとかさ、なんとか親善大使とかさ、テレビ出てチヤホヤされてさ、なんか配信者の方が面白いのになっていうのはどっかにあるんだよな。で面白い人の方が稼いでもらいたいし、認められてほしいけどな、うん、どうなんだろう。そう、絶対 YouTuber より配信者の方が面白いのにって、下手な芸人さんより面白いのにっていう、それは俺がってことじゃなくてね。まあブームは終わるけどさ、悔しいよやっぱ。まあよっさん抜けて、だから深夜っちょよっさんって、もう金前さんとかさ、もうどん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 さキャンディーお疲れ、どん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 カードが出てくるわけじゃん、うん、つまらないやつの方がキラキラしたところにいてスポットライトで、いつまでも影なのは悔しいよな、うん、まあだから YouTuber 編集がうまいよねやっぱ。横文字にする、うん、どうなんだろうね。まあずっとそんなチヤホヤされてないが、いつか見返してやるっていうのはあるけどね。配信者の方が体張るし面白いぞって、まあまあ賢いわなわかるわかる賢いよねあいつら、あいつら好感度の上げ方えぐいよね、うん、炎上の沈静化のさせ方とかえぐいじゃん。だから俺がムカつくのは、汚ればっかり配信者かよっていう、世間の結果が全て、うん、そうそう、大衆に受けるかどうかっていうのもあるけど、別にあの大衆にずっと受けろとかキラキラさせようってわけじゃなくて、たまにはよくねの精神の自爆でクズでいいんだけど、うん、だから俺は便所さん捨て頃ってそれを変えた人だと思ってんの。初めてその工業として、企画を工業に変えた人だと思ってて、もう便所さんの功績ってすっごい配信界に風穴開けたと思ってんの。わかる？なんか格闘技の人もちょっと注目してるし、プロモーターも注目したし、で配信者の年に1回のお祭りで、しかも工業としても成功したしっていう、あれはすごいでしょ。汚ればっかりだけどまあ俺も汚れたけど、ダメなのかな、泥水吸ってた方がいいのかなやっぱ汚れ、汚れに徹した方がいいのかな。クロスオーバーダウン、ありがとうございます、ありがとう、花火ありがとう、わーすごい、大花火ここありがとうございます。弾丸塾荒れてるねーっつって来たか、ありがとうございます皆さん、たくさん荒れてますね。爪が甘いっていうかね、やっぱ本当にそれは感じる。いや経験不足っつうので、やっぱここぞっていう時の抜け、なんつうの、甘さがあるよね。そうなんだよ、投げ銭に頼ってるうち、まあ企業案件だからな、うん、香川万博はその手前だと思ってるね俺は。要は香川万博はその、ね、要はなんかなんつうんだろう、そのゼロストーリーっていうかさ、その実は前に香川万博があっていうのがあって、それがきっかけでみたいな、あれがそのなんつうんだろう、配信界では大成功を収めたけど、一般人にまでっていうか関係ないところまで届いたかっつったら届いてないと思う。大人としてのマナーつうか、これは難しいよ俺。だから配信者として便所さんは別に、なんだろう、こんだけね、みんなが面白かったっていうのは間違ってないと思うし、だからあくまで
配信者として成功だと思ってんの。そう、自枠で全く関係ない企画だったら笑ってますよ、うん、僕も、うん、デリカシー、デリカシーの話してねえよ。なんだよデリカシーと。リテラシーだろ。勘弁してくれよ。見逃さねえよ。デリカシーの話すんの？マナー？まあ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 、わかるわかる。うるせえっつって、こう悪かったよ。悪かった悪かった。悪かったよ。モナーじゃねえよ。2チャンネルのことを引きずるのはもう古いんだよ。モナーって言葉久々聞いたわ。お前モナーってやってるやついねえよ。ふわっちの今291人いて、わかるの5人ぐらいだわそれ。震えるわ。付箋ありがとね、わっしょーいっつって。でもね、でもねまあ深夜っちょにしろ、よっさんにしろ、ニュースで悪いことにニュースで出てすげーってなってるのは変わんないとって思わないっすか。変わんないとって、震えて眠れ懐かしい。モナコインはそっからでしょ。おにぎりファッションとか言っているいる。和道さんが弾丸塾にこびたら配信者を代表してこびることになるよ。俺はこびないから。あのね OK、 すごくこれ根本につながってるところね。こびないイコール突っ張るっていうのは中学生だから。突っ張ったらかっけえは中学生まで。警察に捕まった、すげえ、やっぱすげえ、噛みついた、かっけえのノリなの。それでしょ。中学生の心をまだ持ってるのか。いや、それでしょ、完全に。俺が本当に、俺言いたくなることなんかないよ。本当に。別にルサルクさんに媚びてねえわ。大人の常識に巻かれるっていうよりもさ、どうなんだろうな。礼儀は大事じゃないの、配信者はそれでいいと思うよ。俺も思うよ。いや、まあまああるよ、バカっぽいのもあれるっていう。礼儀正しく、礼儀は書いちゃダメじゃないの。どうなんだろう。おはようございます。おお、久しぶり。礼儀は書いたらダメなんじゃないの。別に、こびてるとかこびてないとかいう問題じゃないと思うんだけどな。いや、胃が痛いよ。俺だけどね、思った。これ、ね、多分ね、弾丸塾一期が終わるまで俺ずっと胃が痛いと思うわ。もう、こっから油断しない。お疲れ様です。多分この胃の痛さは2期3期4期ってやっていける番組作りましょうっていう風にずっと話してたよ。
いやー一番効いたわ、ストマック。ここにもうスコーンって入ったよ、スコーンって。こういいボディアッパーが入ったよ。もう完全に油断しててキャッキャキャッキャ笑って見てた。のんちゃん始まったよ、便所さんの放送、のんちゃん起きて、便所さん始まったよって。もその30分後に俺がどんな思いするのか、もう便所さんツイートしなきゃ、拡散しなきゃ、拡散した。でも全部消したわ俺、うん。いや、イエローさん今言ったじゃないですか、うん、お疲れ様ですって、うん、勘弁してくださいよ、うん。今日はブレイコーと言われて真に受ける新入社員と、それを逆手に取った便所太郎のコーツ、うん。いや途中まで配信載ってるよ、途中まで。便所さんの枠行こうぜっつって URL 貼って、うん。挨拶したしたした、うん。オッケーっつってイエローさん了解、うん。まあタイムラグあるからね、うん。いやー本当トラブルの面白さだろうね、うん。みんなが笑ってるのは目に浮かぶよ本当に。多分もう俺の声聞いただけで笑ってんだろうなって思う。はっきり言ってワン太郎には怒鳴り散らしたけどね便所さんに怒鳴り散らす分俺ワン太郎に申し訳なくて、ワン太郎全然関係ないのに、あーっつって何考えてんだよって。ワン太郎なんすかーとか言って、えーとか言って怒鳴り散らしたわ本当に。怒鳴ってたよ、なんすかーとか言って、何が悪いんすかとか言って、やめろっつってんだろっつって、なめてんのかっつって、うん。まあ、かわいそうだけど、うん。いいよ面白くなかったら見なくていいよ、うん。それは残ってないよ俺、こっちの配信回してないから。ワン太郎に聞いたらわかるよ、めちゃめちゃ怒鳴ってましたって。うん、みんな仲良くね。いや、生放送を各自の枠でやるっていうのは配信者にうまみがないからだと思って、それは本当。要は収録で全部やるっていう企画を、それだと要は配信者が花火もらったりとかアイテムもらえないじゃん、収録で全部やっちゃったら。だからまあまあその向こう側にもメリットないとっていう、失敗の始まりだよね自枠やった方がまあ相乗効果狙えるだろうしっていう。うん、ああ素晴らしい、いいこと言うね。失敗は成功のもと。いやだからそもそも論になってくんだよそもそも論になってくんだよ。だったらタレント使ったり YouTuber 使えばって、そうだよねっていう。シャンティご想像にお任せします。朝ごはんさん、もっと最悪の時代ですね。だから他人任せじゃん、身内でっていうのは。便所さんの身内じゃないじゃん。
考は現実化する今日読むわありがとうそうだな、その本何おすすめなの、読んでみるわ、熟読するわ。思いの強いやつに引っ張られるんだよ。ナポレオンヒル、アマゾンでポチるわ。まあ、だから10年後この話が笑い話できるように全部話せるように頑張ります、はい、10年後配信やってよ、うん、10年経ったら多分話せるから、あの今はそれどころじゃないっすね、うん、10年後に皆さんにあの時の話をしようっていう、そういうのあるじゃん芸人さんとかも。いや、あの多分10年後に話すような内容、うん、時間は10年かかります、はい、10年後に再会だよね。あ、その時はギャラの話してもいいんじゃん。10年経ってギャラの話は OK でしょ。3年じゃダメ。無理無理。ありがとうございます、頑張ります。いやよさんありがとう。大人って難しいねって。あ、それはワド胃が痛いわとかなるよ。あの絶対理解される。いや見えてないだけよ、見えなくていいし、うん、でもなんか最終的にやっぱみんなが笑ってくれたらいいな、うん、なんかこうみんなが笑ってくれるのが目標だな、なんとなく。頑張ります、ありがとうございます。うん、次のワールドカップの時話そう、4年後、うんうん、頑張ります、ありがとうございます、うん、頑張ります。寝るか、ごめんね、30分だけっつってもうすげえ話しちゃった。あ、ありがとう、嬉しいよ。まあね、配信者としては二流かもしんないけどね、なんかできるんじゃねえかと思って、なんか自分にできることを頑張ります。うん、まあ、配信者もリスナーも好きよ、大好きよ。でもなんかこう小じきだとかさ、犯罪者だとか言われ続けるのは嫌だよ。こんだけ体張って、こんだけ生き様さらして、ねえ、みんなが支えてきた配信なわけだから、ここで終わったらね、うん、配信で内面見えて笑えたら最高。ああ、そうね。うん。最後なんか俺は、なんかもう、ダンカンさんとか北郷さんとか、ダンカン塾生とかがもう最後、えぐえぐ泣くぐらいの感じになったら最高だなと思ってんだよ、もう。まさかの号泣みたいなさ、謎の涙みたいな、リスナーも泣くみたいなさ、なんかすげえ辛すぎて番組が
なんかそうなったら面白くない。なんかね、もうね、もうぐちゃぐちゃになりすぎて、最後もうエグエグ泣くぐらい、なんかもうすごいエモいっていうの、エモーショナルな感じになったら面白いなと思って。ありがとうございます。丸、ありがとう。花火、ありがとう。ヨモさん、風船、ネボスケ、ありがとう、ありがとう。感動のフィナーレみたいになるぐらいね、なんかこう感極まったりとかね、まさかの笑いじゃなかったみたいなまさかの涙路線みたいなさ、そういう感じになったら最高かなとか、なんかいろいろ考えてんだよね、うん、なんかこういろんなドラマが展開しないかなって、うん、ありがとうございます。匿名さん、うん、あ、ぜひぜひよろしくお願いします。応援、匿名さん、花火ありがとう。落ち重視っていうか、まあ、どっかでなんかこうね、好転したいっていうか、なんかそのなんかこうね、ドラマが見たいわけじゃん。いや俺、ダンカン塾1期生の番組終わったら俺泣くかもしんないわ本当にその俺本当にね、もうね、ストレスが半端じゃないもん本当に。多分運営さんと俺は泣く、無事に終わった瞬間に。そしてもう二度とやりたくないって言うと思う2期はもう耐えられないみたいな、うん、いや俺はもうすっごいしんどい、ね、まあなんとか継続できるように頑張るんで、応援よろしくお願いします。もしよかったら本当に少しでもまあ仕方ねえと、ちょっと様子見てやるかっていう人は、もう気が向いたらでいいですよ。仕方ねえなって、もうしょうがねえ付き合いだぞっていう人は、ぜひこちらのチャンネル登録をよろしくお願いします。本当にね、一生懸命頑張って作ってますんで、もしよかったらたくさん作ってますので、一生懸命こちらのね、ダンカン塾のチャンネル、歩き田号、ダンカン塾で検索するとこのチャンネル出てきますので、うん、ありがとうございます。花火ありがとうございます。ここにね、エントリー配信者の配信だったり、特別編の生放送だったり、いろいろあります。見てみてもらえると、2分ずつの動画で見やすいのでね、通勤の時に見てください。本当に励みになるんでね、力貸してください。アンチコメント書かないでください。バッドボタン押さないでくださいね。よろしくお願いします。お疲れ様です。